いらっしゃいませ。ようこそ。和田子さん、こっちですよ。まあまあ、そっちもね、いいんですけど、水ちょっとぬくいです。下がってるんじゃないですか。昨日ちょっとぬくかったんですけどね、昨日なんかストレスなくちょこちょこ釣れて。そんなに増えてないですね。え、水も増えてないですね。うん。お先です。もうこんなんばっかりまた。いいじゃないですか。まあありがたいですよ。そりゃそうです。連れてくれてありがとう。何もないよりかは。もうこのサイズだけですね。よいしょ。お疲れです。あれ、天馬くんは？天馬はもう昼寝してます。あ、もう連れて帰った。はい。あかん。ここは当たりないして、向こうなんかすごいんですよ。ほんまやっ。ぱボイルバシャバシャして、へえ。地形が全部ワンド地形になってて、入るとこ多いんで、ね。テトラのとこやろ？え、テトラのとこやろ？そうです。テトラの僕はちょっと左奥うん。川です。テトラダメですか？でもさっき戻ってきたとこやね。飯とかだ。ああ、そうなんです。うん。竿落ちてますやん。あ、それ僕のよ。あれ俺のサウンダー。竿拾った。
餌を拾った。誰でやろうな。水がえらい濁りましたね。いや、綺麗やったよ、さっきまで。あ、そうなん。青なかったからこんな色。はい。青なかったからこんな色こうできた。あバレた。あ、バレた。一発目いかなかった。はい。信じられへん。え？信じられへん。もうちょっと待ってもらったら俺の前にスモールが現れる。え？スモールが現れるから。スモール狙いで。30センチぐらいです。しもちょっと向こう見てきますわ。多分こっちの方がいいかもしれないです。さあ忘れてんの。あれ僕のちゃいますもん。あ、忘れてた。持って帰らな。